挑戦し続ける。苦しくても悩んでも立ち止まらない。何が正解かわからなくても、自分らしくありのままにまっすぐに進む。トレーニングも仕事も人生全体的に挑戦し続ける、なんか恐怖に勝ってこう前へ進むっていう姿勢はすごく共感できます。やっぱ目標がなくなるじゃないですか。いつもお家にいて人にも見られなくなるし、まあ、普段見られるお仕事ですけど、目標があることってやっぱ大事なんだなって気づきましたし、やっぱりこう動くことで解放されて、動いたり走ったりなんかすることが無になれるので、やっぱりスポーツフィットネスは大事だなと思います。映画とかドラマとか、まあ、いろんなものを見たりとか聞いたりしてて、なんかまあやっぱこう自分のこう殻を破る、もっとこういうイメージだけどこういうこともできるんだとか、あんちゃんはフィットネス してるもんねみたいなとこから、前はなんか体鍛えるとかでしたけど、まあ、それがこう年齢とともに体のためにとか、まあ、なんかそうまた違う、常にこう進化前に進んで驚かせたいっていう意欲はなんかすごく湧いた気がします。なんかやっぱこうちょっとこう怖いっていう、できないかもみたいなのあるじゃないですか、フィットネスって。でもなんかこうその恐怖を一歩こう前に進むと景色が変わって、あ、波に乗れたっていう瞬間が来るんですけどなんかその瞬間がやっぱ楽しいし、その恐怖に勝つことはなんかこう全てのことに共通してるなと思います。できることをこういうふうにやっぱり体を動かしたり、こうフィットネスウェアを着るといい緊張感が出てきて、またなんかこういろんなことにやる気がみなぎってきて、すごくなんかこう気持ちいいです。